あ、なるほど。はい、ちなみにアドミンで見れるんですよね、確か。なんかはい、ずっと見てました。ヒカックさんは絶対犯人じゃないです。そうだね。ありがとうございます。犯人はマットベイ、メットベイ行ってます、ダクトで。およし。それでは改めまして、5分後。改めまして、よろしくお願いします。よろしくお願いします。見えたします。5分後。了解です。見えたします。インポスター来い。来ないんだな。一回も引いてない。アイソンも含めて一回も引かねえんだけど。黒、ピンク、緑、オレンジ。黒、緑、オレンジ。緑、オレンジ、黄色。緑、オレンジ、黄色、白。黒、ピンク、緑、オレンジ、黄色、白。あ、全員いるね。メトベイ動いたな。またお疲れ様です。僕レポートしたんですけど、はい、はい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 、はい、エレクトリカルの上のタスクのところで、夏千さんが死んでました。で、僕が来た時にはいなかったんで、おそらくですれ違いもしなかったんで、直前で殺してダクト移動したんじゃないかなっていうのが僕の読みです。なるほど。ヒカックさん、ヒカックさん、すみません、トリッピーです。ヒカックさん、どの周りでエレクトリカルに行きました？僕は、酸素、左側の酸素止めて、下回りでエレクトリカルにすぐ行きました。なるほど。はい。実はですね、ロアエンジン、エレクトリカルって入るタイミングで、ロアエンジンまで、夏島さんと僕一緒にいました。で、エレクトリカルの上に入っていったのを見て、僕はストレージに行ってます。ほうほう、なるほど。で、それってどのくらい前ですか？ね、本当に直前、そのちょうど後ろ千早さんがついてきてたかな、確か。エマージェンシー押される前に、はいはいはい、エマージェンシー押される直前にそれを入っていくのが見たと。エマージェンシー、リアクター終わった後です。あ、終わった後。リアクター終わった後、だとしたらその直前で、多分マジで直前です。僕が発見する。そうですね。だから多分キルしたのは本当にさ。その見つかったのとキルしたのほとんど同じぐらいの時間帯だと思うんですよ、はい、で、僕がすれ違ってないんで絶対ダクト入ってます。あ、なるほど、はい、ちなみにアドミンで見れるんですよね、確か。なんかはい、ずっと見てました。ヒカックさんは絶対犯人じゃないです。そうだね、ありがとうございます。犯人はマットベイ、メットベイ行ってます、ダクトで。お、でもだとしたら多分相当絞れますよ。絞れますよね。はい、ちなみに義足はリアクターでロングタスクあのボタンを押すやつやった後に、ロアエンジン移動してる途中でなりました。うんうんうん、それロアエンジン表現聞きたいですね。ロアエン、義足さん、ロアエンジン移動してるところは誰も見られてない。
誰も見てないな。ロングタスクやってる時誰ももういなくなっちゃって。じゃあ一応義賊さんも候補には入りますね。その後セキュリティでエレクベント入れる多分思うんで、嘘はつける位置なんで。全然候補でいいこれは。はい。一旦あと10秒かスキップをしてもう一回やりたいな、はい、もう一回ちょっと議論してこれ釣りたいっすね、はい、とりあえずトリッピーとあと千早さんは多分できない位置です。ストレースです。最終位置で一緒に多分見てます。了解です。了解です。すぐ押しましょう。押します。お願いします。5分だとしたらもう絞れますね。ミュートします。ミュートします。よーす。義足さんがボタン押してほしいですね。マイキーボタン。んーしゅんーしゅ白ちオレンジ緑黄色義賊さんナイスです。ありがとうございます。ナイスです。ナイスです。義賊さんすぐ押しました。え、はい、ってなるともう2択とかじゃないですか。まずヒカクさんとトリッピーさんと、はい、トリッピーが出会ったのは誰だったっけ。ストレージで千早さん。千早さん俺の後ろでしたっけ前でしたっけ。前かな後ろかな。でもまあ同じくらいの距離じゃなかったかなと思います。ワンチャンワンチャン。でも上の方なんですよね死体があったの。じゃあ上です。上です。あの助けのところ上だったら多分いやあのもうダクト移動 100% やってるんで僕は。あ、じゃあ大丈夫です。千早さんはストレージでいます。なので、はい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 。だとしたらクレイさん清魚さん2択じゃないですかね。僕で言うと、あの上のエンジン室あるじゃないですか。そことカフェテリアの間ぐらいでなりましたね。第1回目の話ですよねこれって。第1回目夏場さんの通報のタイミングってことですよ、はい、僕はそうですよね。そのタイミングそうでしたね。僕はカフェテリア語りでしたね。多分これってマップに映ってなかったですかね。先端さんが見てるタイミング映ってないんですか。ちょっとごめんなさい仕様があんま分かってないんですけど、カフェテリア1位いたと思いますね。ですよね。だそれ僕だと思います。カフェテリア他にいた人いないですよね多分今の証言からして。他いないですね。だとしたら救魚さんかな。まあでも確かにまあ人数もいるんで、まあ救魚釣ってもまあこっちで引くの怪しいな。まあ、いやまあいやそうですけど、いや今の状況から言うと、まあ、あんま言ってない感じもするんですけどね。え、ちなみにアドミンでエンジンところ見てました。あ、ちょっとエレクトリカル行こうとした瞬間なったんで、はいはいはい、はい、でマトペイの移動を見たんで、まあ全然僕も候補でいいと思います、ね。あ、そうですね。義足さんか業、はい、さんかなと思いますね。なるほど。これはどう釣るのがいいんですかね。しましょうか。僕その多分待ってください。センタンさんのそのアドミンの証言って結構有力なんですかね。有力だと思います。はい、合ってるんで清京さんを入れます。僕も清京さんいたマジっすか、はい、じゃあもういい、じゃあ俺ローラーにしますよ。どうしますか。まあ釣った以上は貴族さんがめっちゃ白いって思わない限りは了解っす。一旦ミュートします。ミュートします。はい、ちょっと釣りのさ、まあ最終盤面とかだったらちょっと釣りを強めに誘導かけようと思いますけど、ちょっとな圧が多分とんでもねえぐらいでかいから控えめに投票の時とか行こうと思います。お疲れ様です。はい、じゃあローラーしますか。あ、やべ、なんかでもキヨキヨさんは黒っぽいだって僕やっぱ思ってて、改めてはい、なんか最後のあそこの先端さんの理論をひっくり返そうとしてる時点で黒かなみたいな、うん、あだって先端さん乗ってもう僕とトリッピーさんのと一瞬で一致して、うんうんうん、なんか僕らの中ではあもう当たりだよねっていう3人一致すればってなってる中でのあれは結構ボロ出したかなって感じしました僕は。おなるほど、はい、まあ、一応僕ゼロなんで一応釣らないでいただくとまあ助かりますけど、まあなんかローラー開始した手前なんか幻のローラー回避があるって。どうしましょうか。そこはなんか一応僕はそう思ってるっていうのだけは。そうですね、はい、まあ、これは僕目線からすると先端さんの証言正しいですし、比較さんともう一人大したっけ、トリッピーさんでしたっけ。トリッピーさんです、はい、ってなったら、まあ、僕目線はもう義賊さん千早さんかなっていう、どっちかかなって感じで。ああ、じゃあ僕と千早さんがこの後一緒に行動すればいいんじゃないですか。あ、確かに
それでもいいですけど、クレイさんはなぜ千早さんを、いや単純に僕は千早さんを白で見れるあれがないっていうだけです。でもトリッピーさんが見せたって言ってましたよ、ね、千早さんストレージで再始値あるんで、多分ここは義賊さんか引きよきよさんなんじゃないかな。まあローラーしても、まあどっちにしても一人死ぬなら有利ではあるんで、まあこれクレイさんとキョキョさんっぽいな。いやでもそれセンターさんのそれ僕に知ってもいいですけど、逆に今それ証言的に一致してないですか、たまたまって思ってるってことですか。いやでもどうだろうな、これ義賊さん死ぬっぽいけどな、まあ、確かに僕の、まあそうやって千早さんを入れちゃったのは確かに僕のミスかもしれないですね。ミスっていうかなんて言ったらいいんだろう、証言、まあ、唯一義賊さんを釣ろうとしてるのがクレイさんしかいないっていう。なるほどなるほど。いや別にスキップでもいいです、僕は正直どっちでも大丈夫です。どうすかね、センターさんなんか一旦スキップでもいいような気がするんですけど。いやもうお任せします。クレイさんの方が黒っぽいのは僕とクレイさん一緒の方がいいですか。じゃあそれで、そうですね、それでいきましょうか。了解です。クレイさん一緒に行動しなさい。はいはい、オッケーです。ミュートします。ミュートします。はい。大丈夫かな、ちょ圧がちょっと大きすぎないかな、それだけ一つマジで気をつけて。投票誘導はもうしない、マジで大事な場面以外は。まあなんかなんとか生き残りたいっていう意識はちょっと見えましたよね、 A さんから。このままだとやばいっていう感情が違ったら申し訳ねえな。クサンクレイ、あ、周りするか、これ終わったら。あ、飲みに行こっか、一回。千早さん。ツー。死んでないな。A さんだね。お疲れ様です。お疲れ様です。僕が押しました。ほうほうほう。じゃあ義賊さん行動してたんですけど、タスクやってたら義賊さん見失っちゃったんで、とりあえず一回押しました。なるほどなるほど。クリーさんいいね。はい、ちょっとタスクやってたら見失っちゃいました。了解です了解です。まあ、そしたら、カンパ、インターバルというか入れようかなって感じ。そうですね、あとタスクだいぶ進んでるんで、市民側はかなり有利かなってイメージです。正直、見失って、誰もキルしないのに押してるクレイさん、僕、白目に見たいですけどね。うん。ほうほうほう。キルクールタイム、あ、まあでもキルクールタイムは関係ないか。あ、でも、キルクールタイムがまた30秒出ちゃうんで。はいはいはい。だとしたら、トリッピーさん的には、いやまあでも正直まだ下絵は上がってないんで、はいはいはい、わかんないんですけれども。なるほど。うん、あ、タスクいいです。あ、ちなみに僕タスク終わりました今。あ、ちなみにトリッピーもタスク終わりました全部。ちょっとまだ多分何個か残って、僕まだ残ってるんですけど、誰か一緒についてて、僕もついてきてほしいです。あ、僕とりあえずプレイさんについていくんで。はい、じゃあ企画さんですよね。あ、了解です。トリッピーさん、じゃあ一緒に行動お願いします。バッチリ。はい、お願いします。お願いします。ちなみに、あ、ちなみに義賊さん視点で、はい、その停電周りの話をお伺いしたいですね。停電周りですか。そのクレイさんとはぐれた後、僕アドミンで最後 アップロードのやつやってて、そのウェポンからカフェテリア通ってアドミン来たんですけど、そのウェポンあたりまで一緒に行ってカフェテリアでなんかはぐれた感じです、ね、ウェポンのタイミングで僕まだタスク残ってるんですけど、そこをやろうとしたら義賊さんが行っちゃってたんで、で自己中に動いてた。ああ、これは停電前の話ですか。停電前にはぐれたという形で、はぐれて前ですね。はい、でもう停電来たんで、ちょっともうそれこれ見つけらんねえなと思ってインポ押しました。はい、
かしこまりました。ティアヤさん、ちなみにタスクってあります？まだありますよ。あ、了解です。客さんと一緒についてっていいですか？自分で。あ、了解です、了解です。そしたらトリッピーさんと3人で行動します。あ、それだと容疑者が絞れなくなるので。あ、あ、なるほど、なるほど。あ、了解、わかりました。じゃあ僕引き続き、僕トリッピーさんラインで一旦行きます。はい、はい、べったりくっつきます。センターさん、ありがとうございます。ミュートします。何の感謝だ。怖いな。何の感謝だ。お、釣れてそうですね、これね。キル入ってないから進めよっか。圧大丈夫かな。圧強くないかな。それだけが心配だ。めちゃくちゃいつもの 2% ぐらいの出力でやってるつもりなんだけど、大丈夫かな。あー、多分一インポスターっぽいから進めよっか。ペアもね、なんか僕発信でペアを組ませちゃうとちょっとあれかなと思って。一切提案してないんですけど。おしまい。青、お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。一応僕、はい、トリッピーさんについてきてもらいながらタスク終わったんで、まあ死んでる人いないかなっていう確認も含めて押しました。ナイス。はい、まあとりあえず多分もうタスクで勝てるような気もします。そうっすね、うん、はい、タスク勝ちを狙いましょう。じゃあちなみにあと僕2つぐらいですね、はい、多分。おほほほ、はい、クレイさん、どこのタスクあと残ってるんですか、場所は。今のとこの下ってなんだ、アドミンですかね。アドミンかな。今あれどこでしたっけ、最後いたの。多分カフェテリアあたりでしたっけ。多分カフェテリアですね。なんでそこの下のアドミンかな。カードとかそのあたりですかね。ですかね、多分。はい、なるほど、なるほど。ちょっと酸素負けだけしないように気をつけたいですね。まあ6人いればまあ5-1なら大丈夫、はい、だからそうですね、 2人にだけならないように。はい、 OK です。はい、はい、了解です。了解です。他にタスク終わってない方はいらっしゃいますか。多分まだ残ってると思います。千早さん、クレイさんかな。はい、残ってる。はい、夏柴さんもワンチャン残ってる可能性もあるって感じですか。あー、てかそっか、幽霊が。確かに、あー、そうですね、確かに。夏柴さんもしやってなければ幽霊でもあっちの世界で聞いてくれてるはず。はい、お願いします。はい、じゃあ大丈夫かな。大丈夫かな。ミュートにします。スキップします。スキップします。はい、これはもう落ちてそうですね、キヨキヨさん。スキップします。
青。ビール。みんなアドミン見てる。ごめん。ポスターきついだろうな。ピアも作ってるし。最初の処刑で全て決まりますね、これね。翔さん。ちはやさんだった。出てた、出てきた、見たな。ちはやさんか。反応遅れちゃった。勝ちできるでしょ。でもあれだ、貴族さん。オッケー。すいません、めっちゃ思ったよりタスク残ってました。くそ。マリンドは人狼は千早さん。千早さんだ。うん、なるほどなるほど。いや千早さんうまく紛れてたな今。千早さんマジで神。あそこでセンターさんやんの神ですよ。でもあれは市民がでもね、これはね正直タスクちょっと少なかったかもしれないですね。あ、本当ですか。じゃあキヨキヨさん初手で死にすぎじゃないですか。いやそうなんですよ。ロンパされて全部全然違う。すみません、本当初手で初手で本当に。いや千谷さんよく生き残りましたよ最後まで。よかった最後のキル。いや最後よかったな。大っきいっすね。大きい大きい。あとアドミンで見てるか。そうアドミンでずっとセンターさん見てるか。もうさっき倒すしかねえと思って。確かに。なるほどね。はいはいはい。でももう間に合わなかったクレイさんのタスクの方が先ですかね。いやーでもマジで。そこまでタスク進んでるとちょっときついですよね、人狼側としては。確かにな。いやなんか僕のせいですよ。キヨキヨのせいですよ、それ本当に。いやいやいや。あ、じゃあ、ラストいきます、ラスト。ラストいきますか。はい、ラストで、ね、す、はい。でもなんか、今日めちゃくちゃ楽しいっすね、僕。楽しい。なんか、レベル高くないっすか。じゃあ、センターさんにどうやって勝てばいいんですか。人狼のおすすめの立ち回り聞きたいっす。それだって、できてないから。でそのままぶりしたら、清香さん人狼っすよ。確かに。確かに。で、実際コツ聞きたいですわ。はい。聞きたい。なんですかね。まあでも本当運とかもやっぱ絡むんで、あ、なんかやっぱりあのインポスターってやっぱ別の人と違う行動をしちゃうので、はい、なんか船員にちょっと半分なりきるぐらいのつもりで、はいはい、最初の動きとか特になんか変な動きしないように。なるほど、やっぱ最初大事なんだ。インポスターってこと忘れるんすね。なるほど、忘れますわ。一旦忘れます。忘れて、キルしなかったらちょっとあれですけどね。忘れすぎて。なんか普通にしようとしてても会議の時のテンション変わっちゃいません、やっぱ。いや、そうなんですよ。確かに。そこどういう風になんかマネージメントするんですか。確かに。あ、それこそ、僕は、あの、人狼ゲームやるときは、本当、会議の時こそ本当に犯人を探すっていう。はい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 。自分を一旦、市民だと思い込んで、うんうん、誰なんだろうって、この人とこの人ありえるかなみたいな感じで推理していくと自然な形で。なるほど、素晴らしい勉強になります。ありがとうございます。ありがとうございます。なんかできる気がしてきた。インポスター次多分全員視聴し始めますよ。